怖い。本当に怖いんだよな。本当に怖いんです。なんか見た。ヒカキン TV Everyday。ハロー YouTube。 どうもヒカキンです。さあ今日はここ私ヒカキンの家にとんでもないお二人にお越しいただきます。昨日の夜ぐらいだから緊張がちょっとねやばくてちゃんと喋れるかなとか思うんですけど、実はこっそり打ち合わせをしてとかそういうのないからね、ガチじゃないからね。これが YouTube。 間もなく来られるということで、緊張してきた。やばい。女性2人にお越しいただけるっていうの初だと思うんですよね。うん、緊張するな。マジ緊張する。ハロー、長澤さん、生田さん。やめ、来ちゃった、やめ。では、行ってきます。Yes, three, two, one. どうぞ。どうぞ。なんか遠いところにいる。お邪魔します。始めました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日はありがとうございます。あ、どうぞ中へ。どうぞ中へ。お邪魔します。あ、どうぞどうぞ。お邪魔します。いらっしゃいませ。わー、本物ですよね。本物ですよね。いや、まあそんなもん偽物です。お願いします。よろしくお願いします。じゃあ今日はなんかいろいろなんか遊んだりとかなんかあの質問コーナーとかしていただけるということで、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。長澤さんは初めまして。初めましてですよね。よろしくお願いします。リキナさんお会いしたことあるんですよ。透明でしたよね。あれ、お近めではない。ちょっと覚えてくださっているさんまさんの番組、うんうん、特番で一度だけ。そうですよね。2年前ぐらいに、特に覚えておいてくださったり。そんなことしますしますそれでは早速あの二人が今日来ていただけるということで、ヒカキンの家といったらこれっていうのをちょっと準備しといたんで、おそれでちょっと消毒を、はい、すいません。なかなか見たことない。そうですよね。あ、すいません、あ、ちょっと映さないです。恥ずかしくて。あ、そうですか。はい、じゃあ、紹介します。あ、ぜひ、ごめん。あ、すいません、お願いします。よろしくお願いします。お願いします。よろしくお願いします。では、こちらへ。はい、お邪魔します。すごい、すごい、すごい。ここ、昨日、一生懸命に作り上げた、えー、僕の努力の結晶なんで、お二人に見ていただきたい。はい、いいです。うわ、どうした？すごい。何？なんか竹林みたいな。そうです、あの我が家のプレイブスプレイトペーパータワーなんです。すごーい。これ。何これ？すごい。どうしてこうなっちゃったんですか？いや、もうなんかあの2年前ぐらいに、3年前トイレットペーパーを一生分買うっていう動画を。で好評で、でも昨日ちょっともっと綺麗なトイレットペーパーを買ってもう一度。トイレットペーパーを買い直したんですか？そうなんです。綺麗。こんな初めに入ってトイレを紹介されるってないですね。そうですよね。YouTuberなんで。すごい。なんか長澤さんにじゃあこれを持っていただいて。自撮り棒って私使ったことないです。おお、初自撮り棒。はい、すごいでしょ。すごい。そうなんですよ、すごいんですよこれ。もう本当にトイレットペーパーがもう。今度よかったら、あの、すいません、すいません、今度よかったら、はい、あの、100ロールぐらい、あの、送ります、はい。すごい。ここが、仕事部屋とか、ゲーム実況部屋。ゲームをなんか、やる、自分を撮りながらゲームを映して撮るみたいなのここでやって、やってるんですよ。あ、どうぞどうぞどうぞ。こんな感じで。すごい、綺麗にされてるんですね。これが、いや、いや、もう、昨日、必死にやりました。大好きなんですね。
きなんですか？あ、結構好きっすね。パソコンとか全然しないですか？仕事で必要な最低限だけです。あ、そうですか。どうですか？すっごい機械音痴です。多分もうデータとか消しちゃうと思う。あ、マジですか？今日はなんか僕一緒になんかゲーム後でやらせていただくんですけど、ね、私たちね、ゲーム全然できなくて。あ、本当ですか？あ、大丈夫かな？なんか結構むずいんですよね。むずいんだ、はい、むずいんですか？え、あ、やっぱり、はい、ちょっとむずい。でも、そしたらもう僕が任せてくださいって感じで、あ、はい、やるんで。はい、はい、あと、あともう一つありまして、部屋がいっぱいある。お、もうすごい、これはすごい映像です。我が家のお風呂にぜひ、もしよろしければ。お、これはすごい、我が家のお風呂にお二人が。お風呂で撮影できますか？あの、めっちゃ響くんですよ。イエーイ。ドラマとかに、ドラマで使えそう。ほんとですか？コンフィデンスマンで。コンフィデンスマンで、はい、いや、明日後でその話させてください。僕はバッチリ見たね。めっちゃ響くんで、いつもこの短い動画とかでこう、あー、ありがとうございます。最後、巻かれしまわれましたね。そう、さすが。そうですね、もうトルネードみたいな、はい、素晴らしい。あ、よかった。いいな、楽しい。すごい。よかった。いや、すごい情報ですね。うん。ありがとうございます。最高。最高じゃないですか。あ、閉められちゃった。あ、ドラムやられるんですか？あ、ぜひもう、ぶったたいてください。もう。いや。似合いそう、細見さん。いい。生田さんでもあるんですね。私、全然ドラムなんかやってます。ピアノのノリで、リズムだから。あ、はい、りくちゃん、そういう。じゃあ、一緒にやりましょう。お、すごい。綺麗に。はい。これもなんか面白そう。それちょっとね、遊びたいんですよ、なんか勝負できるんで、これ面白そう、かわいい。あ、もうさ、かっこいい。はい、もうバンド組みましょう。プレミアって言われて頑張って買っちゃった。あ、そうなんだ。僕1ミリも叩けないです。やればいいんじゃないですか。なんか買った時の動画で、お前叩けないのに買うなよってすげえコメントで。でもそのね、ボイスパーカッションとかできるだから、はい、練習したら絶対できますよ。はい、やらないな。そう、うるさいんでね、どっかスタジオ行かないと。そうで、これでぜひ2人もう本気の勝負をしてほしいんですよね。これなんか、エアホッケーってあるじゃないですか、ゲーセンとかで、なんだろう、ほぼあれで、ぜひ2人で対決してくれるよ。これ、かわいいね。ほら、あ、かわいい。そう、なんかこれを、すごい、なんかこっち座ってもらって、これが一番いいな。よし、何これ。これで、結構ね、グンって回転するとズンって動くんですよ。そう、で、この壁どっかにもこれが、ぶつかったらその時点で1点取られちゃう。こっちも、こっちの壁に。そう、あの、エアホッケーだったらここの、なんか穴に入れなきゃいけないけど、これはもう壁にぶつかった時点でダメで、こっち側だけ。はい、自分側だけで、オレンジボタンを押すと飛んでいくんで、はい、長澤さんめちゃめちゃ真ん中らへんでスタンバってた方がいいです。なるほど。で、どっちかにグンってくるんで、それを、あ、多分オレンジはあれですね、コンピューターだけど。あ、これは騙し合いバトルですか？あ、うまい。長澤さん、これは、あ、生田さんがうまい。ちょっと待って、やばい、このままだと。あれ、まさみさん、やばい、私弱いのか。うわっ、5対0ですね。あ、来た、展開しました。お、ここで長澤さんの意地が、あ、お、すごい、巻き返してきた。あ、やばい、お、うまくなってきた。あ、すごい、4対5。お、あ、やばい、やばい、あの、うわお、逆転しました。あ、同点、7対7、いい試合。よし、あ、よっしゃ。あ、マッチポイントですね、生田さんのマッチポイント。よっしゃ。生田選手勝利。楽しい、これ汗かく、めっちゃ熱くなった。一人プレイもできるんですよね。寂しいですよね、家でずっとやったら。まあ、友達やりたいですよね。確かに。面白い。勝ってるの？
猫ちゃんの。あ、そうなんですよ。一応飼ってる猫をそっくりに作ってもらって。かわいい。かぶれるんですよ、これ。かぶれて、なんか前見えるんですよ、こうやって。はい。なんかリアルですね、猫。すごいリアル。かわいい。猫好きなんですね。そうなんですよ。ちょっとお願いが。これ僕の宝物で、YouTube でチャンネル登録者数が1000万人に行くともらえる、なんかダイヤ再生ボタンってやつで、パワーを込めてほしいです。ヒカキン TV って入ってるんですよね。これアメリカから届くんですけど、めっちゃ重いんで、これ2人で。あ、重たー。おー、なんか不思議、お二人が YouTube のなんか物を持ってると、なんか嬉しい、なんかすごい、YouTuber になった気分。確かに。あ、そういうものですね。なのでなんか本当にブラジルとかロシアとかでもやったぜって言ってるやつがすごいいっぱいいるんですよ。へえ。世界中絶対にその1000万人超えたら YouTube から送られてくるっていう。へえ。かっこいい。あった、お二人のパワーが注入されました。ありがとうございます。はい。じゃあ、はい、ここからが本番です。ブーンブーン、来てください。あ、すみません、なんか、おお、普通な感じで、あ、普通な感じで、あ、お、もう、僕もいつどうなってもいつもこう、あ、この夢や、失礼します。すみません、なんか、もう、というわけで今日はお二人とゲームと質問コーナーしたいんですけど、まずは黒ひげ危機一発。そうなんですね、ここに実は。家ゲームって楽しいですよね。これ久々っすね、こんなやんで、わ。すごい、いっぱいいる。かわいい。お見えましたっけ。さっき買ってきて開けたんですけど、これ全部飛ぶっぽいんですよね。そういうことか。飛び方が派手なんだ。はい。で、これで、まあ、刺していくじゃないですか、順番こに。で、見事大当たりの人はビリビリ罰ゲームということで。そうなんだ。痛いですか、かなり。これをすごい僕話したかったんです、今日。僕、風船と電気だけはマジでやめてくださいって数々のあれを断ってきたんですけど、今日ついにこの時が来てしまったんで。だから僕、ビリビリですか。あ、いや、普通にあの、なんかドンキとかで売ってあれなんですけど、ただ僕、電気マジで無理で、静電気とか電気嫌いなんですよ。なので、あの、普通に勝つんで、僕。いや、これは今日、めでたい日にしてもらって、ビリビリ解禁の日、ヒカキンさんの。まあでも、もう YouTube ってもうやっぱりこう、リアルなんで、本当にぶっ放した人が やってもらうんで。慣れてそうだもんな、でもヒカキン。いや、さっき買ってきたんで。本当ですか。はい。でもなんかこう見て、確かに大丈夫ってあるよね。分かってそう。そういうの見ます、まず。いや、ダメですよ。じゃあ、一発目行きたい人いますか。ほい、よし。これ確率的な感じで勝ちましたね。うん。あ、そういうこと。うん。そうですよね。失礼します。はい、見ちゃダメですよ。感覚でもうここだっていうところに刺してください。そんなん、もうこの主人公のレッドのこの目の前、ここ絶対吹っ飛ばないですよ。いきます。うわー、え、刺さってます、これ。え、あ、刺さってない。うわー、これ、あー、あー、やっぱりズルしてた。あー、ずっとそれでいけばよかったな、刺したふりみたいな。あー、すごい苦手かもね。私も苦手かも。めっちゃビビりなんですよ、私。電気よりこっちの方が怖いんですか。こっちの。えー、あ、いつ来るか分かんないみたいな。あ、じゃあ行く、先に。優しい。いいんですか。これが先輩の余裕というやつですね。いや、余裕じゃないけど、なんか絶対私当たりそう。じゃあ失礼します。いいんですか。はい。じゃあ持ってる女ですね。すごい怖いな。引っ張らせてください。遠いね。そんな、あ、多分こっち側押さえてないと。え、どっちですか。こっち側押さえてないと刺さる。結構硬いんですよ。え、怖い。え、本当に怖いんだよな。電気、電気、やだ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 、いきます。あ、刺さってね。本当にダメなんですよ。マジですか。え、本当ですか。僕はそんくらい電気ダメですけど。そうなんですよ。え、刺さってない。なんか、え、で、やばい、ガチでダメじゃないですか。え、ただ、ただ僕見えない箱をこう、手突っ込んでる人みたい。そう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 、え、中に蛇でもいるみたい。待って、行きますよ。はい。え、大丈夫、大丈夫。ああ、長澤さんがまさかの刺す、刺すこともなく終わって、すっごいですね。これはいいことありますね。いや、長澤さんにも刺してほしかったのに、一発目で十何箇所あって、一発ですごいですね。いや、行くの反応が、なんか本当に大丈夫。ああ、びっくりした。俺もびっくりしましたよ。刺さんないって、もう前代未聞の。めっちゃ怖いんですよ、こういうの。ごめんなさい。え、でも電流は大丈夫だ。電流もダメ。いや、ちょっと面白い。全部いっちゃう。一応持ってきますね。え、電流。ガムは、ああ、怖い。あの、ガムは引っ張るとビリビリ。うわ、
で、ペンはなんかカリッてやると。こっちも怖いんだけど。怖い中で申し訳ないんですけど。でも多分、どっちが怖くないかって言ったら、こっちじゃない。これ多分自分でやらなきゃいけないから。あ、そっかそっか。持ってて。引っ張ればいいんだ。待って、これ絶対来るやつですよね。いやおい、怖い、ちょっと待って、どうやって怖いんだけど、私がどれぐらい来るんだろう。ちょっと待って、何この2人。すいません、僕もこの後がこんな、あれですよ、ピュッとかダメですよ、ちゃんと。ちゃんと、はい、大丈夫です。やばい、いいことありますよ。わかりました、頑張ります。いきます。ちょっと、大丈夫ですか、今頭ぶつけてなかった。今来ました。来ました。あ、本当ですか。めっちゃブルルンって来ました。本当ですか。本当は実は来てないの。ごまかして。あ、大丈夫。来てます。そうですか。もう持ってかれちゃって、めっちゃ強く押されてます。ものよりもやっぱりりくちゃんの反応が面白すぎて、そっちの面分かれちゃう。本当にごめんなさい。なんかてっきり全然お二人とも電流系は余裕なんだと思ってたんですけど。全然ないです。一生 NG でこのまま突き進んでいこうと思います。でも第2回戦しないんですか。矢沢さんが一回も。そうっすよね、やりましょう。じゃあ、長澤さんからいきますか。はい、またじゃあゼロの状態からなんで。いや、あまりね、運ないんですよね、こういうの。え、すごい、まさみさん。はい、赤レンジャーを信じるよ。おぉ、おめでとうございます。勢いが必要ですよね。行け、頼む。やばい、来ちゃいましたよ。やべ、確率的に、確率的に同じ人2回になるって。5人長澤さんすごっ。じゃあ長澤さんのお隣で、ここは大丈夫。全然もったいぶらないで、もうさっていっちゃいました。はい、え、すごっ。みんな上差してんだよね。確かに。下行きます。大丈夫ですよ。ペン超怖いんですけど。やべ。でも大丈夫ですよ。痛いと思うから痛いんですよ。あ、そっか。かっこいい。あ、じゃあちょっとなんか僕の脳内騙してもらっていいですか。映画でも騙してたじゃないですか。騙すの下手だから。マジで、洗脳してください。なんか。でも可愛い猫ちゃんのためになんか気持ちを込めてお手紙書いてる。あ、確かに。おお。猫ちゃんも気持ち聞きたいと思う。そう。で、多分気持ちが強ければ強いほど痛み感じないんですよ。そう。ダーコちゃんも結構ね、好きな人に手紙書くんですよ。書いてましたもんね。あれ、いつも必ず書いてるんですね。気持ちをね。痛いけど書いてるんですね、もうね。ちょっと痛くはない。痛くはないですね。少しでも。遅らせたい、やるの。いや、先延ばしにするという気持ちだから。確かに。なんか、気楽な気持ちで、痛くないっていうふうに思いながらやった方が痛くないですよ、絶対。そうですよね。いきますよ。どんくらいでした。すいません、ほんとに無理なんですよ、マジで。いや、でもそんな痛くなかったです。そうっすか。はい。この二人に囲まれてやるねとかありえねえ。いきます。あー、でも、まあ、大丈夫でしたね。やってみますよ。せっかくなんで、一人だけやってないし。うわ、すごい、これ、紐が座ってそう。え、マジで。え、やってます。え、来ない親指。来ないですか。え、ブルブル来ないですか。全然来ない。あれ、いつもなんか電流のなんかマッサージとかしすぎてわかんないけど。俺、全然来ない。嘘でしょ。まさみさん、強い。え、強い。じゃあ、お願いします。うわ、すごい、もう電流遊び。あー、よかった、俺こっちで。あ、なんだよ。あれ、じゃあ、何にもだよ。え、芝居ですね。いや、違う、マジ勘弁して、もうやったからね。俺、本当に来てるから。やめ。あー、来てるじゃないですか。これ、二人ともなんか電流感じない体なんですか。全然来ない。あれ、何これ。仕組んでない、仕組んでない、仕組んでない。長澤さんのマネージャーさんでも来てるからやってください。え、全然。いや、来てる、ピリピリ。あ、来た。あ、なんだ、ほら、たまにしか来てないじゃん。来た。楽しいですよね。ダーコちゃんのお部屋にも結構いろんなゲーム置いてあって、似てます
よ、ヒカキンさんの部屋って。あ、まあそうそうですね、なんかめちゃめちゃごちゃごちゃしてますよね。そうそう、リアルタイプちゃん部屋みたいな感じ。はい、よかった、うん、ブーンブーン、長澤さん、生田さんと質問コーナー。 YouTuber 大好き。こんな機会ないんで、まあ、YouTuber って大体ファンの方から質問とか募って、ね、年に1回か2回くらいやるんですよ。100の質問答えますみたいな。でも2人がなんか YouTube でなんか YouTube のこととかお質問コーナーとかってないと思うんでワクワクしております。ズバリ普段 YouTube は見ますか？たまに。あ、見ます。どんな雰囲気の動画を見るんですか？私はあの お料理動画。ああ。料理家さんの動画とか、はい、あとお料理が上手な一般の方の動画とか、 YouTuber さんの動画とか。あ、え、それってなんか、うん、自分でもこういうの作ってみたいなっていうあれなのか、いや、うまそうみたいな。いや、作ってみたいから調べるのから入ってますね。あ、じゃあ自分で料理されるんですね、家で。あ、はい。しないんですか？でもされてますよね。見たことあります。変わったお料理されてます。あ、ありがとうございます。お、嬉しい。どんな動画を？私結構芸人さんのチャンネル。あ、それも見る。芸人さんのもう自分のチャンネルみたいな。そうです、そうです。あ、なるほど、ありがとうございます。2つ目の質問、はい、休日は何をすることが多いですか？休日はやっぱり友達と会ったり、お、状況によってですけど、会えたら会うし、 あとは、うん、まあ何ですかね、運動行ったりとか。どのくらいで運動するんですか、その週にとか。今年はもう時間があったら行くって決めてます。え、それ休みの日ならっていうことですかね？いや、仕事もあって。あ、それ絶対無理。いいですよ、絶対運動した方がいい。そう、僕健康診断で、うん、運動だけすればすぐ治るような数値ですねみたいな、うん、なんかそんな気がする。何ですか、もう階段上がるとなんか。それ運動不足ですね。そうそう、ね、何されますか？私は最近はとりあえず自転車に乗ってみてます。え、普通の自転車？電動。電動。あ、もういい汗かきに行くんじゃなくて、もう全然もう ほぼ勝手に動くみたいな。電動めっちゃいいですね。それで言うとズバリ今年の抱負は？抱負？じゃあいくちゃん。私、あ、でももう生活ガラッと変わって、なんか、ね、ガラッと変わったから、うん、なんだろう、なんかじゃあ別にこうアイドル時代からなんかこの何ヶ月後に絶対これ成し遂げるみたいな、ガチガチに固めないタイプっていうことですかね。今まで固めてたんですよ。あ、そうですか。アイドル時代。へえ、うん、でもそれが緩やかになるから、逆にいっぱい余裕が出る感じですか。そう、余裕が出るから、なんか いろいろつまみ食いしたい。ああ、でもいろんなインプットをして、いろいろ見てみて、はい、挑戦してみて、でそれ、その中からなんか好きなこととか趣味とかいろんな自分探しできたらいいかな。なんか楽しそう。なんか、なんかバッて変わるとなんか楽しくないですか？うん、今楽しんでます。そうですね、1年の目標を立てることはあまりないですね。あ、それよりも目の前にあることに対しての方が、なんか、うん、それでいっぱいいっぱいです、私はいつも。いや僕すごいそれ好きです。あの、今の頑張ってるとまた次が出てくる。そうそう、なんか今をなんかこうないがしろにすると、その後に苦しくなるの自分かなっていう経験もあるかもしれないですね。ああ、じゃあもうその先のことは分かんねえっていう話で、さっき休日って言ったじゃないですか、それ一日休みだったんで、はい、1年間休みだったら何しますか？今のこういう状況じゃなくてですよね。じゃなくていいと思います。例えばの話ですよね、はい、もう海外いろんなとこ行きたいし、なんかこう習い事もしたいし、遊びにも行きたいし、友達と、うん、勉強もしたいし。アクティブっすね。だって何でもやるよ。何でもやります。もういいっすよ、1年間も。廃人になっちゃう。いや、僕でも多分それに近い感じになっちゃうかもしれない。もったいなー。あ、でも運動すると思いますね、さすがに。あの、うん、すごく尊敬している方から言われたんですけど、はい、人生って意外と思っているよりあっという間だよって。へー、だからまあいいやって後回しにしてると、うん、意外ともう自分が年を重ねて、うん、まあ、体力、まあ、そんなすぐに体力がなくならないと思うけど、あっという間に時間って過ぎちゃうから、うん、大事にした方がいいよって言われます。そっか、適度に休みを取ってやりたいことをやった方がいいかもしれないですね。休みが欲しいのはヒカキンさんじゃないですか。まあそうかもしれないですけど、でもなんかね、休んじゃうと焦るんですよ、これが。特に YouTuber あるあるで。へー、
なんかそれとのメンタルの戦いみたいなのがあるんですよ。なんかファンの人からも、なんで今日更新しないんですかとか、大丈夫ですかみたいになるんですよ。大変ですね。いや、もう大変じゃないですよね。顔色いいし、思ったより私ヒカキンさんなんかもっと、なんだろう、黄土色ぐらいの顔色になっていて、ファンデーションとか塗ってるのが、すごいナチュラル。あ、そうですか、ね、なんか本当に健康的で、すみません、もう今日メイクさんすら見なくて、普通にもうなんか自分で、ね、なんか結構、あ、本当ですか、嬉しいですね、もうちょっと痩せたら、そう、1年だったらスキューバダイビングの旅に行きたい。で、資格も取りたい。海潜りたい。海潜りたい。海潜ったことあります？高校の修学旅行で、もう酸素ボンベで潜ったことあるんですけど、めっちゃ怖かったですね。やったことはあるのに。一回だけあるんですね。でも体験みたいな。それってシュノーケルじゃなくて、もじゃなくて、ガチのやつで。やったことあります？あります、あります。怖いっすよね。なんかその、息できるよって言われて、行っていいよって言うと、なんか一瞬ちょっとパニックっぽくなるんです。大丈夫なんですね。でもああいうなんか知らない世界みたいなところに浸ってみたいな。じゃあ2人ともやっぱ海外行くとか。海外も行きたいですね。美味しい食べ物食べたくないですか？食べたいですね。イタリアとか。ああ、いいな。行ってみてー。行きたかったんですけど、この度公開された、コンフィデンスマン JP 英雄編の撮影についてとかいろいろ聞きたいことあるんですけど、で今回撮影、まああれです、めちゃめちゃ大変じゃんって思いながら僕見てたんですけど、一番思い出に残ってる撮影はどんな撮影ですか？今回の狙うお魚が、 お魚というのはもうあれですよね、泳がして。そうですね、私たち詐欺師がその詐欺をする相手ですよね、獲物ということで、はい、それをお魚ということで言ってるんですけど、映画の中では。はい、今回はそのブルーヴィーナスを持ってるジェラール・ゴンザレスさんという人を狙うんですけど、はい、ジェラール・ゴンザレスさんの内縁の妻がリクちゃんなんです、ね。そうなんですよ。予告編とかもあんま見ないで、はい、本当に何も知らないで見た方がいいかなと思って見たら、最初生田さんって分かんなくて。あ、本当ですか？はい、なんか普通になんか六本木のギャルみたいな、なんか それでなんか次のシーンで、そんなわけないよねとか、あとゴンザレスさんが白田さん、はい、っていうのも最初のシーンで分かんなくて、外国人の方だと思って、もろ現地の人でしたよね。そうだから、これ生田さんじゃないかなと思ったら生田さんなんだけど、だからもうなんかイメージが全然違ってて、全然違いましたね。六本木のギャルになってるの。そうなんです、嬉しい。でもそう、分かんなかったっていう。あ、本当ですか？全く分かんなかった最初。初めはにそういう感じでいくちゃんと会ってるので、いくちゃんはああいう子なのかなっていう、そういう印象で始まってるんですよ、いくちゃんに対して。私はね、で、まあそのゴンザレス邸で撮影をしてるんですけど、そのシーンは数々のシーンが割と楽しかった。今日僕もでも初対面じゃないですか、はい、なんかその時となんか似てると思うんですけど、生田さんがそういう人だと思ったみたいな、なんか僕、長澤さんなんか最初なんか酔っ払ったシーンとかじゃないですか、なんかもう本当にそんな人なはずないんだけど、ウェーみたいな感じで来ると思ったんです。来るっていうなんか幻想みたいなのがやっぱちょっとこの辺にあって、はい、役作りっていうのはもうなんか家でやるんですか、こうやってあ、でもああいうのはあんまりなんか練習とかね、しないよね。へぇー。ということは、している。私は全然違うタイプだったので、真逆なんです。あ、なんかお金持ちの海外の人たちの動画とかを見ました。本当にそういう人を見て研究して、そう、どういう喋り方とか、あと結構手の動きとかも多いなとか、そういうの見てみたり。あ、そっか、じゃあそういうところなんですね、役作りの大変なところ。まあでも役によってね、違う。でも僕思ったんですけど、なんか日本語、はい、英語も喋られてたじゃないですか。あーねー、英語、そう、みんなそう、いろんな言葉喋ってるんですよ、国の言葉。そうっすよね、栃木語。あ、栃木弁。栃木弁、栃木弁、あーみたいな。だから、うわ、これすっげーと思って。あれも初めてだったんで、もうあの指導の方がいらっしゃって、そういう音声を聞きながら、うわー、べー、僕苦手なんで聞きたいんですけど、セリフってどうやって頭に入れるんですか？私は読みます。あ、何回も。
それってなんか例えばじゃあ目つぶったらなんか台本の字がちょっともう見えてるみたいな映像的なあれなのか音的なあれなのかどっちで覚えるんですか。人によって違いますよね。そういう人もいますよね。なんかカメラみたいにパシャって撮るっていう人もいますよ。それは多分人それぞれ全然違うと思う。どう？テスト勉強と一緒ですよ。暗記するものと一緒。でも度胸というものが度胸か度胸がまあすごいカメラで人がみんな見てる前で俳優やりたいんですね。覚悟がない。いやもうなんかその話ずっとしてるもん。この家に来てから。あ、そう、さっきカメラ回ってない時かな。あれなんかしょうがないな。僕映画そう実は本当に超ちょい役で3回ぐらい出させていただいたんですけど。でもじゃあもしもコンフィデンスマンが次会ったら多分呼ばれますよ。おお、この調子だと。ですか。すっげえなんかそそくさのなんかせこいことしてる詐欺師になりたいですね。現地どっか現地でいる。おおおおしいなでも実はいい人みたいな。でも絶対誰でもできます、覚えるのは。マジっすか。はい、だって頑張ればいいだけだから頑張ってもり押しじゃないですか。もう頑張れば何でも。すげえ、みんなそうやって多分やってきてる感じだから。その努力を見せないだけで。はい、なんか若かりし頃に長台詞で震えたみたいな、ないですか。いっぱいあります、いっぱいあります。あ、本当ですか。あ、それをくぐり抜けてこの落ち着きが出てるんですね、やっぱり。別に落ち着いてるかどうか。いやいや、もう気も座ってるからもう、すごい。でも気も座ってるじゃないですか。慣れてないやっぱことするときはもう全然こんな感じなんですけど。大丈夫ですよ、失敗もした方がいいじゃないですか。もう次できるようになるから。ね、かっこいいとかじゃなくてなんかそう思う。失敗をどう捉えるかじゃないですか。だから絶対出たいんですねいやもう通行人 B とかでも本当に全然ないです。痛い、あ、もう出ないの2人出るって動画で言ってたじゃん。なんか覚悟がないんで。どうやって覚えるんですか。相手のセリフとかを録音したりとか、自分で読んで、それでちょっと間開けて自分のとこは言ってみたいな、流しながら。すげえ、やべえ、頑張ろうと思いました。ゆくちゃん NG 出さないですよ。やばい、またプレッシャーが。続編が出た時に。いや、印象マジっすか。出さないかな。言葉に強い人のイメージ。それこそゆくちゃんの方が気も触ってる。いやー、そうでもないですよ。私はでも結構本当内側はもうすごいブレてたりグヨグしてるけど、なんかあんまり外側に出ないっていうか、うん、なんか分かられないのはあるかもしれない。いや、それもうバッチリできてるってことですよ、うんうん、いや、潔いイメージはあります。でもやっぱりアイドルで数々の修羅場をくぐり抜けてきてるからですね、うん、もういろんなステージとか緊張しますよね、元は。うん、すごい、毎回緊張します、慣れずに。じゃあ、ちょっと最後にここにこの分身がいるんですけど、これちょっとサインをしていただきたいんですよね、もしよかったら。すごい、はい、このほっぺたとかにバーンって、これあれなんですよ、あの本当に売られてたんですよ、これすごいですよ、ね、マジですか。はい、でもちょっと本当はあれですけど、なんかちょっと嬉しい。嬉しいですね。はい、変顔キング返金って言って売られてたんですよ。勝手に。なんかクルクルってなるんですね。そう、あら、なんかマサミのこの実がもう料亭のあの看板のような、こんな感じなんですね。ありがとうございます。大切にさせていただきます、飾ります。はい、今日はありがとうございました。ありがとうございました。それでは今日ね、ちょっとがっつり話しちゃったんですけど、僕もあの見させていただいたコンフィデンスマン JP 英雄編映画公開ということで、もうマジで面白いんで見てください皆さん。お二人めちゃめちゃ面白い役でなんか正直今ともう全然違うんで、もう衝撃だったんですけど、お会いした時に。ぜひ見どころ。そうですね、今回はあの世界遺産の島マルタ島というところでロケをして、はい、本当に美しい街並み の島で、はい、今回はコンフィデンスマン史上最大のお魚を狙って、はい、コンフィデンスマン3人主要メンバーのタラオコちゃん、はい、僕ちゃん、リチャードが真剣勝負、お互いの力を試す真剣勝負をするんですね。そういったところが一つの見どころになっておりまして、そこにどう人が絡んでいくのかっていうのが謎なんですが、私たち一応世界でもこう危ない危険人物とされているので、はい、今回はインターポール
国際警察に国際警察関わってきて私たちを追われたりして、はい、なかなかスリリングな物語になってますね。いやなんかこうインターポールがいるっていうだけですごく国際的な雰囲気が映画にも出てきて、はい、世界観っていうのが本当に派手に見えて、その派手さも楽しんでもらえるのかなと思います、ね、舞台は海外です。そうです、まあ、海外に今行けないので海外に行ったような気持ちになるっていうのも一つの見どころで、いくちゃん的な見どころは。でもそんな3人のこうコンゲームのターゲットが私演じるレナとあと夫の白田優さん演じるゴンザレスの夫婦で、はい、お魚ということで、本当に私ももう今まで生きてきた中で一番イケイケなベリーダンスも踊ってるね。そうなんですよ、ベリーダンスもリラックスして見ちゃってるとベリーダンスって気づかないかもしれないんですけど、はい、しっかりベリーダンス踊ってるので、うんうん、そこは着目してほしいなって。本当に最初生田さんと多分ね、あっ、ん？ってなると思いますよ。衝撃を受けると思います。印象が違う、確かに、はい、メイクも風装も違うので、はい、その辺も楽しんでいただけたらと思います。必見です。僕は、すみません、出演者の気分で語り出すっていう、はい、マジでなんか人信じれねえぞこれみたいな、本当に騙し合いというか、うん、確かに今から騙されてたんだって、うん、あ、そう感じですよ、ね、なんですけど僕結構なんか初めて映画見るとどういうことどういうこととか結構なるタイプなんですけど、本当に分かりやすくて僕は楽しかったです。世界観が分かりやすい、答え合わせがされていくというか、まあ、あーみたいな、最後の最後までなんかこう、なんだろう、いつこれは誰が勝つんだみたいなのが最後までなんか分かんなかったんで、うわーっていう感じでしたね、本当に。絶対楽しめるんで、ぜひ皆さん見に行ってください。ください。この動画もしよければグッドボタンポチッとお願いします。そして SNS などは動画の説明欄に載せておくので、ぜひ皆さんフォローお待ちしております。あと映画の詳しい情報なんかも動画の説明欄に載せておくので、ぜひチェックしてみてください。最後までご視聴ありがとうございました。じゃんけんタイム、いきますよ。最初はブンブンじゃんけんポン、バーイ。ダーラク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 。